つの号の大宮口です。次は西国分寺に止まります。お出口は左側です。西国分寺出ますと、新安津、ラストコル沢、北朝霞、終点大宮の順に止まります。列車6両で運転でございます。先頭1号車1番、後ろの車6号車です。お手洗いは3号車と6号車にございます。車内を電車、連接タバコはご利用ください。優先途中付近では携帯電話の電源をしてください。それ以外の場所やマナーモードに設定なので、通話はご利用ください。電車にご乗車中の間はご協力お願いします。電車から降りた際にホームとの段差がございます。電車とホームの段差が少しございますので、降りた際はそのご注意の上お降りください。電車禁煙でございます。タバコはご利用ください。次は西国分寺に止まります。お出口は左側です。中央線ご利用のお客様お願いです。西国分寺の新安津に止まります。はい、お宅の方ご利用くださいましてありがとうございます。お待たせいたしました。快速武蔵野号の合計新小平、北新安津、ラスト所沢、北朝霞、終点大宮の乗り方、そこまで少々お待ちください。
お待たせいたしました。次は新安津に停まります。お出口は左側です。新安津の次は東所沢に停まります。
左側で2月の次、安所沢に停まります。所沢に停まります。次は東所沢です。お出口は右側に変わります。東所沢です。東所沢の次は北朝霞に停まります。
快速武蔵野号大宮行きです。この先北朝霞、終点大宮の順に止まります。次は北朝霞に変わります。お出口は北側です。
浦は北浦和、南浦和、東国際方面のお客様、お乗り換えとなります。時間が書いておりましたホームでお待ちください。この後もしますご乗船の方ご利用ください。同乗船ご利用のお客様もお乗り換えです。お乗り換えのお客様、お客様、お忘れ物の際をご注意ください。川坂の全米お宮です。川崎から先、よそと混み合ってまいります。ご迷惑をお待たせいたしました。車内混み合いまして申し訳ございません。次は終点の大宮です。到着ホームは11番線。お出口は左側に変わります。次は終点の大宮でございます。
の先電車揺れますのでご注意ください。この先電車揺れるところございます。ご注意ください。お疲れ様でした。車内混み合いまして申し訳ございませんでした。まもなく終点大宮到着いたします。11番線到着お出口は左側です。アイドラスさんは車内に忘れ物落とし物しないようご注意の上お待ちください。この電車終点大宮到着後、パイプ電車三郷に再走となります。大宮からの乗り換えの番線、宇都宮線の普通列車宇都宮行きは9番線から17分の発車です。宇都宮線普通列車宇都宮行きは9番線から17分発です。高崎線の普通列車高崎行き8番線から15分の発車です。埼京線、川越線、埼玉ニューシャトル、東武野田線、ご利用のお客様もお乗り換えいただきます。新幹線ご利用のお客様のお乗り換えです。16番線から18番線にお乗り換えです。本日は快速武蔵野号をご利用くださいましてありがとうございました。電車からホームのお乗りください。少々段差がございます。お足元ご注意の上お降りください。この先も少々電車揺れますのでご注意ください。車内ご休みの方のご乗車大変お疲れ様でした。終点大宮到着いたします。